これ公言も含めますよ。わかんなくはないんだけども、なんかね、ちょっと、ちょこちょこっと間違っちゃうんだよっていうあなたですね、は、ちょうどね、言ってみればね、ここにあると思ってくださいね。まあ、ちょっと説明しましょうか。せっかくだからね。よいしょ。あんま暗い気持ちになってもしょうがないんでね。ちょっと喋っておきます。はい。どういうことかちょっとね。ここですね。まあ、これが時間ね。勉強時間ね。で、これが点数にしましょうか。まあ、こんな感じにしましょうね。で、いつも喋ってない話なんですけどね。テストは、こんな感じに伸びるわけじゃないんですよ。こうやって伸びませんからね。こうなりますからね。こういうことです。これでね、いいですかね。ちょっとこれ、極端すぎますけどね。はい。で、ある程度ね、勉強が、終わったらですね、まあ大体ここまではガーッとみんな行くんですよ。ガーッとね。うん。まあこれが要は60点にしましょうか。60点ね。で、ここまで行くんです。これは時間と比例して勉強すると、出てきます。ところが、一旦ね、下がるんですよ、こうやって。点数がね。勉強時間は増えてるんですよ。勉強時間は増えてるんだけど、点数がね、下がっちゃう時あるんですわ。ね。ここがね、一番苦しいんです。ここが一番ちょっと苦しいんですよ。ちょっと外骨のつぶせ書いてますけど。でもね、ここの時期を乗り越えるとガーッていくんですよ。何でも来なさいみたいな感じになるんですね。うん。二章一級ってこういうことです。ね、勉強教者はね、そのまま行くんですよ。ね、勉強教者は僕、今回は相手にしませんからね。東大も一発で受かるとかね。二章簿記1級も。一発で受かるとかね、どんな試験でも一発で受かるといういるじゃないですか。そういう人ね、試験だけが上手い人ね。うん、まあ試験だけはさ申し訳ないけどね。はい。で、そういった人はこの話は当てはまりませんからね。うん、それはそれで言ってくれってことです。勝手にね、勉強教者は勝手にそうやって受かってくれと。ね、で、僕昔の僕も含めたね、勉強弱者ですよ。ね、の話してますからね。はい。じゃあ行きますね。これね、やっぱり一回下がるんですよね。うん、僕も経験ありますから。僕3回目4回目で下がりましたからね。うん、1回目僕4点。2回目50点いったんですよ。56点かな。いって。で、3回目60点までいってね。あ、もうちょっとで合格かなと思ったら、なんと下がっちゃったんです。50点のこれ。ね。4回目の時ね。で、4回目の時に勉強方法をガラッと変えまして。この時ね。勉強方法をガラッと変えまして、で、5回目に87点で合格したんですよね。うん。まあ、僕はそんな感じで。だまさにこの状態で受かったの。合格したケースなんですよね。うん。で、次ですね。じゃあ、この時ね、何したかってことですよ、僕が。この時期の時ね。うん。まあ、何したかっていうか、まず、どんな状況だか喋りましょうか。どんな状況だったかっていうとね、論点見て分かんなくはないんですよ。ね。うん。答え見れば分かるんです。なるほどなって分かるんですよ。でも、いざ、問題解くとできないんですね。あれっつってなっちゃう。ね。で、なおかつ、全く分かんないわけじゃなくてね。ちょっと、外すだけなんです、はしごを。ね。例えばね、今日の問題だったらですよ。定価法あったじゃないですか。ね。うん。72% 使えるやつね。あれがちょっと外れちゃったりね。あれっつって外れちゃったりね。うん。そんな感じで、ちょこっと外れるだけなんですよ。ね。でも、解説聞いてみたら、なんだみたいな感じで、わかるんです。その状況がね、ここなんですよ。実は。ね。僕、60点病って名付けてますけどね。うん。で、その時にね、僕は、さっき言ったですね、人に説明できるレベルで、まあ理解する。ね。まあ僕は講義法って呼んでるんですけど、それを実践したんです、僕。ね。僕の場合ですよ。後輩がいたんでね。僕、浅井大学の4年生だった時にね。まあ僕、浅井大学で大学の出身なんですけど、1年生でね、まあ後輩が入ってきたんですよ、推薦で。日記持ってるやつがね。うん。4人ぐらいいたんで、じゃあ俺が教えるよ、っつって教えたんですね。うん。受かってませんから、僕ね。二章簿記1級受かってなかったんですけど、後輩に教えましたね。二章簿記1級ね。その時ですよ。ね。うん。教えられるやつはね、やっぱ僕が理解してるとこなんですよ。で、後輩に教えられないところは、やっぱ暗記しちゃってるとこなんですよね。うん。で、そこをね、僕がいろんな調べましてね。うん。それこそ岡本清先生の本読んだりね。
まあ、当時飯野東昇先生っていうね、まあ、先生の本があるんですけど、あのそれ読んだりね研究したんですよ。それでなるほどそうだったのかなって分かってガーンと僕伸びたんですよね。要はね基本は暗記じゃなくて理解したんですよね。うん、それがやっぱ最強でしたね。うん、であとね喋るじゃないですかね。喋るっていうのはね、まあ、書いたり喋るっていうのはね脳の機能をね全部使ってるんですよ。フル操業なんです脳みそね。目で見て声を聞いて手で動かすでしょ。触覚も使うしね。それこそライブで教えますからね、こう匂いもあるんですよ。独特の教室の匂いとかね。うん、そういったねまあもろもろね、まあ味はないですけどね、鉛筆舐めたりしませんけどね、うん、まあないんですけど、でもね脳はね五感をねフル操業すると活性化するんですよ一番ね。うん、覚えやすくなるし記憶にも残りやすいんですよすごくね。あとねエピソード記憶ですよ、エピソード記憶ね。うん、あの怪奇ヤグのね解説で僕あの村上ファンドの話だと思うんですけどね、ああいったねあの話ね実務の本とかね見たりするとエピソードが残るんですよ頭にね。うん、でエピソードが残るとやっぱ記憶残るんですよね。だから辛いじゃないですか簿記の一級のテキストだけずっと読むのはね。うん、あれエピソードほとんど入ってませんからね。うん、辛いんですよ。でそうすると、まあ、だんだんあれやる気なくなってきますよねモチベーション下がるんですよ、ね、だからね僕はちょっと寄り道してもいいからね、多少いいから関係するね、まあ、あの物語とかねそういったものも、まあ、聞いたりしてモチベーションをねあの維持するのもすごく僕大事だと思うんですよね。うん、だからねそんな感じで、寄り道は全然僕はいいと思いますね。うん、受験に関係ないことでやっちゃうとね時間の無駄だっていう風なねもちろん考えもあるしね、まあそういう人はもともと勉強強者ですからね、コントロールできる人なんでほっときゃいいんですよね。うん、昔の僕も含めた勉強弱者のね方はまあね、そうじゃないですからね、やっぱ興味持ったことやりたいじゃないですかね、勉強楽しくやりたいでしょ。うん、空業じゃなくてね。うん、だもんで、まあ、なるべくね寄り道するのはいいんですよね。うん、ただやっぱここは苦行ですから、この時期は苦行なんですよ。うん、でその時にねいかに五感をねフル操業してね勉強するかってことが非常に重要で、僕の場合はたまたまラッキーですけど後輩がいたんでね、講義法ってことで、あと僕の性格もありますけどね、うん、僕は人に教えるの大好きな人間なんでね、うん、まあだから今転職になってるわけですけどね。うん、まあそれで、やっていくのが僕の方法だったんですけどね。でも皆さんはね僕の性格と同じじゃないしね、状況も違いますからね。だから講義法は使えないとは思いますよほとんどの方はね。でも似たようなことできるじゃないですか、似たようなことはね。うん、つまり自分ができなかったとこね、これ人に説明できるレベルで研究するってことはできるでしょ、ね、うん、だからそれぜひね実践してほしいんですよね。だからその時僕ね2級3級に戻ってやったんですよ、勇気を持ってね。プライドありましたから僕ね、あ俺2級持ってんだからってね、2級の本とか3級の本読めっかみたいなね、当時20歳ぐらいだったんでね、かなりプライド高かったんで、ね、そんな感じでやってましたけどね、ちょっと謙虚に、ね、なって2級3級やっぱり基礎的なとこできないと受かんねえだろうということで、ね、基本に戻りましたね。毎回戻りました基本にね。うん、でそれが1点ね。でもう一つはねやっぱり、ね、目次法ですね。目次法なんですよね。要はね範囲が広いじゃないですか一級になるとね。そうするとね、例えばこうこの試験の直前にね、例えば企業結合と事業分離とかですか、仮に勉強してなかったとするでしょ。そうまあ忘れちゃったりするわけですよね。うん、でもね3ヶ月4ヶ月前はねちゃんと研究して分かっとったはずなんですよね。うん、でも直前になったらやってなかった、しばらくやってなかったら忘れちゃったってなるでしょ。それはね特にまあ、将来的に会計士とかね、難しいゼリスとかね、難しい試験やろうとしてる方はぜひこれマスターしていただきたいんですけど、それじゃやっぱり受かんないわけですよ、範囲が広いからね。うん、会計士とかになるとね二小目一級の7倍もありますから、単純計算でいくとね、科目が多いですからね。でそのね範囲が広いやつをねもう本試験の時に全部フラッシュバックさせないと受かんないわけですよね。そうなってくるとね、しばらくやってませんでしたってことは全部言い訳になっちゃうんですね。うん、なもんでね、そうすると直前にやったもんでしかできないってことになっちゃうじゃないですか、ね、だからね試験はそうじゃなくて試験日にね、本試験日にね全ての範囲がフラッシュバックされないとダメなんですよね。だからやっぱ目次法なんですよ、目次法ね。うん、ちょっとまあ具体的なちょっと目次法は今回喋りませんけどね、
他の動画とかで言ったりね、まあ僕の教室で喋ったりしてるんでね、それでちょっと課題しますけども、あのこれは結論からいくとね、まあものの5分とか10分ぐらいでね、全部の範囲を一瞬で思い出せる勉強法なんですよ、目次法ね。うん、だこれをねぜひぜひね、あのマスターしてほしいんですね。特に将来会計士税理士行こうと思ってるあなたはね、あの西尾経験やってる最中にマスターしちゃってください、この目次法はね。うん、だもんでね、これをねやっぱやんないとね、ここのちょっとね部分はね、あのクリアできづらくなりますね。逆に言うとね、講義法と、つまり人に説明できるレベルで基礎をちゃんと理解して、なおかつ目次法ね、一瞬で全部の範囲がフラッシュバックできるというノウハウさえね身につければですね、あとはあの戦略ね、問題解く順番ですよ、爆発ね、それさえクリアしたら受かりますね。結構簡単受かります、二章一級って実はね。うん、今のやつがクリアされたらね、うん、基礎的なところを人に説明できるレベルで理解している1点ね。あと目次法、全ての範囲が頭にフラッシュバックされる状態を作れることができる、本試験 の直前にね、これが2つ目、ね。うん、で3つ目は得点力です。取れるところから取れると、ね、匂いを嗅ぐ能力があるってことね、あこれ点数取れそうやなとか、あこれちょっと無理だなってね、引き分けができるってことですよね。うん、で相手4つ目言うとメンタルね、メンタルです、ね、あのできるよと思った問題こそやばいんですよ、ね、例えば CVP ね、 CVP 特訓して、あ CVP は得意だっつってね、あ今回 CVP 出たなって思って、おっしゃこれは OK だって言った時ほどやばいんですね。うん、なぜならばね、そこでやられちゃったら全滅になる可能性があるんですよ。うん、他の論点も全部できないのね、いつもだったらできる問題ができないってなっちゃう可能性が高いんですよね。うん、だからできない問題だったら別にそんなショック受けないでしょ、ああいつもできないし今回もできないなっていいんですけど、いつもはできる問題こそやばいんですね。これメンタルやられるきっかけになっちゃうんですよ、ね。うん、でこれ実はね、僕がそうなんです。あのね、まあ僕公認会計士目指してましてね、で24歳5歳かな、これ今公認会計士の担当試験も、まあ、受かるようになりましてね、でいよいよ論文合格かなっていう時になってたんですよ当時ね。うん、で周りからもね、まあこんなことで、ね、あの変な自慢になっちゃって申し訳ないですけどね、あの、まあ、周りからもね、まあ、後藤君が会計士がなかったら受かんないよねみたいな、誰も受かんないよねみたいな感じの雰囲気になってた時あったんですよね。うん、まあ俺はそう思ってませんでしたけどね、うん、会計士に関してはね、うん、思ってなかったんですけど、まあそういう風なちょっとね雰囲気になってましたね。うん、とは練習やってもね、まあ結構点数良くてね、名前が、まあ当時はね、あの個人情報もクソもなかったんでね、なんだ成績優秀者はもう張り出されるんですよ廊下にね。うん、そんな感じで、結構乗ってたりしましたが、4年目ぐらいはね、会計士の講座でね、うん、だもんでまあ俺も受かることは受かりそうかなと思ってたんです。その時ね、忘れもしないですよ、 CVP 分析ですね。うん、複数商品のね、製品のね、CVP が出ちゃったんですね。で、まあ当時は結構僕得意だったんで、正直ね、CVP は得意だったんで、あ、おっしゃーと思ったんです。お、受かるぞって、俺もようやく公認会計士かって、頭によぎったんですよ。本試験の最中で。そしたらね、割り切れなかったんですね。割り切れ、あれで、問題よく見てもね、割り切れるときって、あの、割り切れたときって必ず四捨五入の指示があるんでね、そこ探すんですけど、それもないと。あれ指示がねえぞと。指示がねえってことはね、必ず割り切れるはずなんですよ、受験上はね。うん。で、あれできねえ、割り切れねえ、割り切れねえってね、なっちゃったんです、俺ね。もう忘れもしませんよ。今もすぐ思い出せますね。したらね、もうね、走馬灯のようにね、頭によぎるわけですよ。ね、それまでね、まあ僕大学生から会計士を勉強してましたからね、会計士を勉強するって決めましたらね、もう遊び の約束全部シャットアウト、ね、勉強に没頭するということでね、誰とも喋んないで僕やってましたからね。うん、まあそのやり方がいいかどうか分かりませんけどね。で本当にね、振り返ってみたらね、1ヶ月にね、例えばファミリーマートでね、あの弁当買ったりねした時にお釣りもらうね、店員さんからお釣りもらう時の会話ぐらいしか1ヶ月中なかったよとかね、ザラだったんです俺、誰とも喋んないでね、うん、淡々と一人で会計士を勉強するというのをですね、まあ20代前半ですかやってましたね。うん、
まあ1年ぐらいでしたけどね、はい、やってましたね。それぐらいも没頭してガーッとやってたんですよ。ね、会計士の勉強ね、当時ね。うん。だもんで、ね、受かりそうだなってなった時に、ね、割り切れねってなった時に、走馬灯のようにね、そのファミリーマートの状況とかね、うん、僕はね、穂積ってとこに住んでたんですけどね、大学のね、朝日大学からね、穂積駅まで30分ぐらいあるんですけどね、トンネルがあるんですよ。途中にね、そのトンネルを通りながらね、将来、俺も会計士になってね、まあ、本を書きたいなみたいな感じで、そのトンネルをね、通ったりしてたんですよ。そういったものもね、頭にフラッシュバックされましたね。うん、出なかった時。ね。で、もう涙がポロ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 ね、あれね、不思議なもんでね、うん、勝手に出るんです、涙がね。勝手になんですよ。意識しないで涙がポロポロ出ましてね、試験のね、髪がもうぐちゃぐちゃです、涙で。ね。そういう状況になっちゃったんですよ、俺。うん、まあそれで落ちましたけどね、会計士も。まあね、どうなんでしょうね。まあこういうのもね、ちょっと悔やみっていうかね、今は全然そういうふうに思ってないんですけどね、今の仕事、あの生活が全然僕は、なんつうの、楽しいっつうか、楽しいっつうかね、自分に合ってるなってことでね、今の僕の人生っていうのはね、合ってるなってことで、思ってるんで、ね、過去にはもちろん戻れないしね、いいんですけど、うん、でもやっぱり会計士目指してやってましたからね、当時ね。ものすごくやってました。気合入れてね。うん。だもんで、メンタルがちょっとやっぱ弱かったですね。うん、当時。だから言ってるんですよ、僕。ね。うん。塾生にも言ってますね。自分が、あ、できるぞ、これこそ大丈夫だと思った瞬間が一番やばいと。足元救われるんですよ、その時って。ね。うん、それよりはね、普段からできないよっていう、難しいよって思ってる苦手論点の方が、まあ別にできなくてもね、そんなにショック受けないんで、ね、むしろ受かりやすいんですよ。だってそれを避ければいいんだから。でしょ？うん。で、真面目に勉強やって、苦手になってる論点ってみんなそうなんですよ。実はね。うん。だからそういったところって、ちょっと光栄になってますけどね。そういったところってね、みんなできないから、自分もできなくても実は受かるんですよ、ね、なんでこう小さい声になってるんだって、誰も前にいないのにねまあ俺今一人で収録してますからね、まあそれいいんですけどね、っていうところでね、うん、試験の真実はそういうことです、ね、だからね、結局はね、みんなが取れるところをしっかりと取る、これ会計士も税理士も一緒ですけど、ね、うん、まあ僕担当バンバン受かってましたけどね、担当バンバン受かった時はそうでしたからね、うん、やっぱ基本的なところは落としませんでした、ちゃんとね、うん、指差し故障とかもちゃんとやってたんでね。うん。マシーンでそれこそやってましたからね。あれだったんですけど。うん。やっぱり、まあメンタルかな。うん。自分ができるぞと思った。あ、これよっしゃー、勉強直前期やったばっかりだーっていうこそやばいです。やられちゃう可能性が高いんですよ。ね。うん。まあ僕ね、メンタルトレーニング講座っていうのもやってますからね。まあホームページにアクセスすれば書いてありますからね。まあぜひ、そこら辺もね、ちょっと。マスターしたい方はね、学んでみてくださいね。それで僕ちょっとやられちゃったんでね、そこからメンタルトレーニングを自分で勉強しましてね。まあね、辻修一先生っていうね、フラムダンク勝利学っていう本があるんですけどね、まあそこの先生のワークショップ習いに行ったりね、して本格的に学びましてね。で、ネットスクールさんでもね、一回僕、メンタルトレーニング講座の講師や、ご依頼いただきましてね、桑林社長からね、いただきまして、やったこともありますからね。うん。ということなんで、メントレね、非常に重要です。非常に重要です。ね。うん。実力あっても違いますから、メンタル弱いとね。うん。なもんで、それもね、ぜひ、ちょっと今回の試験がね、内容は大丈夫だ。得点力も大丈夫だ。といった場合は、メンタルです。メンタルね。うん。そこをね、ちょっと磨き上げてみてください。ね。まあ、メンタルは別に受験以外でも使えますからね。仕事もプレゼンでも使えるしね。どんなどこでも使えますから、メンタルトレーニングがね。ぜひぜひマスターしていただきたいなと思いますけどね。はい、すいません。話戻しましょう。はい。で、そうするとね、今回はね、商業簿記のね、回答解説をいたしました。ね。ちょっと最後は喋るつもりなかったことで喋っちゃいましたけどね。うん。でもまあ、結構重要な話かなと思いますからね。うん。ぜひ参考にしていただいてですね。参考できるところがあったら、参考にしていただいてね。ぜひ、あなたのね、合格の方に活用してみてください。はい、よろしいですかね。じゃあ今回はね、これで終わりにしましょう。はい、では頑張りなさい。